さあ、いつものお家で。はい、お邪魔します。厚着してや。家、極寒やから、アウター必須やから、家。あんまない、そのゴリゴリアウター着て。ゴリゴリアウターで忘年会始めます。お願いします。お願いします。東京出てきて4月から。そうやね。でも、年が明けるっていうことで。早いね、早いやん。もう。だから、うん、お仕事とか、うん、思い出深いやつを、うん、4月からちょっと話していきたいなって。はいはいはい。で、水酒。すごい、ちゃんとね。これなのよ。30分前出させていただいたときに、うん、太田さんの奥さんの光代さんがワインを出されたっていう紹介された日やって、はい、私もいただいて飲めなかったから、いただこうよ、いただこうよ、これラベルにしてよ、光代って書いてある、すごいよ、ね、おしゃれよな、めっちゃおしゃれ、ちょっとね、もうこんないいものに合わへんコップで申し訳ないけど、どうやって開けるんやろ、ここがピリピリピリみたいな感じだ、ここに、そうやろ、うん、ピリピリの手がないね、あ、おー、ごめん、え、これポンタイプやん、これどっちも苦手よ多分。さあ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 楽しくなってまいりましょう。ちょっとこれくるテンション上がらんってやつ。え、これ常温で置いとくやつやんな。ワインって。ほんまか。え、常温やったらさ。ちょっと待って待って。6じゃあかんか。何？6度から8度までよく冷やしてください。え、でもこの家ポッカン。あ、そうか。キンキンやもんな。はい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 。怖いね。大丈夫。ポンかな。オッケーオッケー。2022年いろんなことありました。お疲れ様でした。ありがとうございました。2023年もやる気元気ドンキ全力でエルフィッチと頑張っていきたいなと思っております、はい、頑張ります。3321めっちゃええ開け方してるやん。120点やで、香る感じとかも120点やったら今うまいやろ私、ね、うますぎて笑ってまうやつやろこれ。なんでうまいね。いや開けますよ、もう開いた開いた。開けますよ、かった。ちょっと今年開けるみたいに言ってもらったけど、その開きましたって言いたかった。開けますよ。はい、はい、ありがとう。うおースパークリング。はい、じゃあ次乾杯の温度お願いします。2022年、皆さん、いろいろありがとうございます。ありがとうございました。2023年も、もっともっと突っ走っていきましょう。乾杯。ボストレ。何やねん、こいつ。乾杯。お疲れ様でした。美味しい。飲みやすい。うまいな、私も飲める。甘ワインのマジでめっちゃ美味しい。で、まず4月か。あてのね、はい、ありがとうんで。1個ずつ出す。何月はこれが印象的やった。はいはいはい。4月か。でも私もう状況で手いっぱいやったな、うん、先状況してきたから私は。ちょっと荒川より先ね。で、パッティングやね。あ、そっか。はい。そう、ジロジロ有吉さんの2回目の一人でロケ。春がバズったやつね。バズってないんだよ。面白写真で一躍有名になられてるような春さん。一人ロケで大会みたいな。がっつり出て。で、プラス状況被さってたから、情緒がグラグラやって。でもそのロケっていうのも緊張して、でもありがたいから、うんうん、全力で。毎日練習して、うんうん、でも結果もダントツの最下位やったけど、うんうん、ソース感食らったもんな。ソース感あんなにその言われると思わんかった。だってもう途中で、もう V の途中で、うん、もう最下位だろ、もう最下位、もうあもんないみたいな感じだったもんな。しょうもない、あれもう序盤であんな期待されて、はい最下位、はいほらな。めちゃくちゃやってほんまに。けど私なりにはもう一応全力で練習もしたし、プレッシャーとかも関係なくボロ負けでしたね。けどあれはもうやっぱり印象深かったかな、パッティングは。あんまりその一人ロケっていうのもないっすよ、絶対コンビでやから。あれはいかつかったな私的には。私はね、宇宙天コネクションっていう、あーありましたね。あの初めて多分旅行、うん、してきて二、うん、人でロケ行かしてもらったんがこの宇宙天コネクションで、はい、チョコプラさんの特番かな。あ、そうやね多分。で特番で、うん、東京教えてもらうみたいな、うん、で浅草でな、浅草浜口京子さんと3人でロケ行かせてもらって、うんうんうん、おもろすぎてえぐかったなマジで。いやえぐかったな、うん、パワーがすごい、その人柄のパワーもすごいし、うん、でもうほんまに挨拶した時から太鼓がえぐさーんってもうそれで元気になるみたいなさ。いやほんまに。でもスタジオもめっちゃ面白くて、うん、めっちゃ覚えてるのが、うん、VTR の最後の方にエルフ東京でも頑張れみたいな感じで締めにそういう言葉を入れてくださってたのすごい嬉しいなって思ったし、うんうん、高木れにさんもいらっしゃってたじゃん、ゲストで、うん、知ってくださってて、それも嬉しいな、うん、言ってなかったよな。そうで、ご挨拶させてもらって、うわ、うん、嬉しいと思ってて、すごいこう物腰の柔らかいゲラな素敵な人だなと思ってて、うん、最近ご結婚されたよ。されましたね、うん。でインスタグラム見てすっごい素敵な笑顔されるなと思って、そのまた違う表情というか、うん、人ってこう誰かと幸
幸せになっていくとこんなに素敵な笑顔になるんだって一回しか会ったことない関係ないギャルが思ってて、ほんまに関係ないな、ほっといてほしいな高木さんからしたら何を表情が分かるとかインスタの写真見た時に、あ、それはな、また別に素敵な笑顔だなっていうのがすごい印象的やった。5月は、5月はもう絶対オールナイトニッポンポッドキャスト、それな、私らは、あとかまいちょぱ、うわ、かまいたちさんとみちょぱさん同時に見れるっていうのもエグいし、もうエグかったな、2人を深掘りしてもらうみたいな感じやったし、うんうん、春のカラオケを聴いていただいた、あれだけほんまに申し訳ない、地獄な、今でもゾッとしてるじゃん、え、未だにゾッとしてる申し訳なくて、申し訳なくて、あんないい番組にあの時間絶対カットでええのにけど使ってくださって、かまいたちさん結構その春とかでその言ってくださるやんか、それが今かまいちょぱの時も同じ状況やってんけど、あけど歌ってた時だけほんまにエグかったから、あんだけ助けてくださるかまいたちさんもどうしようって全員がなってたから、どうしようっていうかやったな春、それ何見せてんってなったからそう、もう面白くしてくださろうと思ったら何までもしてくださるけど、100%で、うん、いやこっちも誠意を見せなあかんわけ、うん、やけど私らが大ミスしてしまって助ける意味もないぐらいの、あんだけエルフでっていうもどけてくれた中のあの歌は大ミスやな、うん、いやほんまに、でもそれポッドキャストもね嬉しかったな、ほんまにエグかったマジで、マミとローソンおるっていうコーナーと、うんうん、私の例えっていう、うん、私の顔を何かに例えてくださいみたいな、うんうん、私正直マミとローソンおるとかは場所とかで思いつきやすいやん、春の顔のやつってあんま知らんかこうへんのかなってちょっと思っちゃってね、うん、いろんな人が送ってくれた時に嬉しかって、うん、けど内容が内容やから、ゴミ捨て場のスリッパとかさ、うん、ポテトの最後の奥の方とか、うん、独特すぎておもろすぎて、うん、でそれを体験できたもあれがやらしてもらえたからやから、うん、それはめっちゃ嬉しかったな、こう見えてんねやとかも思ったし、うんうん、ちゃんと的確なやつとかもあったやんか、2ヶ月間もした佐藤しおりさんとか、そうそうそう、そういうのすごい嬉しかったなって思います。これは使ってください、これはカットしてください、ほんまに使ってください、ほんまに絶対に絶対使ってください、今のキモ、すいません、裏の根っこの私の、いや裏でもないよ、たまにやってるよ、全然全然使ってるよ、私の心の中の気持ちが出てしまいます、いやいやいや、よくないの、6月、何が6月で、6月6月はドラマに出たことかな、あれ6月なんか生きてるやん、君さ TBS ドラマ2秒出たことあるから、2秒かいいや、ないですよ、ないよな、キアダマの時、何がやねんオールドルーキーか、オールドルーキー、すごいよな、どうやったん現場、私は知らんからさ、放送がチラッと映ってるの見たけど、皆さんも多分気になってると思うけど、え、教えてください、2秒の女が上から来たんやけど教えて、何回も撮れて知らんくて、うん、で私の一言のセリフ、お肉が出てくるシーンを、うん、いろんな角度から何回も同じの撮るから、うん、私みたいなそのちょっと出させていただいて役の人でも何回も撮るってことは、うん、今まで自分たちが見てきたドラマの名シーンやり、うん、泣いてるとかの、うん、あれも何回もやってんかなと思ったら、そうか、うん、冷静に考えて画角変わってたりするもんな、そう、自然にこうバーって見てるけどさ、うん、手の部分がシーンとかも、うん、今言う夢は今の春から出してた、うん、間違えた、ごめんちゃう、春が好きなんですよ恋愛ドラマ、そういやだから今その裏の毛も知らんからさ、何回も撮るとか多分何回もやってると思う、でも絶対そうよな、すごないだって、え、そのシーンでさ会う時はどんな感じなの、心境、やっぱかっこいい、すげーって思って、あ、やっぱそうか、すげーって思ったし、すごい私たちも気さくに話してくださる感じだった、あ、そうなん、マジスターってすげー、あとあのブルナイの沖縄、うん、あれよかったな、すごすぎたわ、マジで。めっちゃ楽しかった。ただもう船酔いでむちゃくちゃやったけど。荒川のあんな姿初めて見たわ。私もうほんま乗りもわかんない。私ほんま荒川寄った時に、はい、もうこの船終わったと思って。それもう荒川の元気良さで見なあかんのに、クラゲシャツの私いらんから今。元気なクラゲシャツ。元気なクラゲシャツいらんから。ミニコーナーみたいなんで、うん、近くでこう船で行かしてもらうみたいな、うん、そのやつやったんですけど、結構な時間乗ってたしね、マグロ釣らなあかんから、そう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 、出演者さんはすごい波やってんな、で初めてやし、そういう船みたいな、うんうんうん、私がよう酔わんかったなと思って、逆に強いんだと思って自分が、うん、え、でもなんか言ってたやん、覚えてない、なんか春全然酔わへんのすごいなみたいな、あ、昔よう乗ってたやん、言ってたやん、え、言ってた、私一回しか乗ったことない多分山口で一回乗っただけよ、山口でよく乗ってたからさみたいな感じでかましてたで、めっちゃだから多分その一回を誇りに思ってたよいやけどあれはすごく芸能人やったな、あれがうわ芸能人や、しかもなんて沖縄で
すごい。でも秋山さんとか熊さんとか大丈夫さんとか優しい優しい。でリナちゃんが可愛いね。嵐リナちゃんが。嵐リナちゃんはビビナイトってビビのイベントに呼んでいただいた時に、あのめっちゃそうお話しさせてもらって、可愛いし気さくやしと思って。ほんま好きやん。ほんまに生きった意味なくこの子は売れるって思った。あの生きった意味なく、そうジャニーさん、ギャニーさん、私が私がギャニーさんやとしたらおもろすぎて、うん、あんな美貌で、うん、いやエグい、いやじゃない表現は自由や、喉詰まってもう喋ろうと飲もうとしたってなったから。で7月か、7月私はね、うん、逃走中、あれは最高や、マジで見てたからずっと。どうなん、ほんまにもっと頑張りたかった。ヒーローあれってヒーローやん、うん、やっぱり誰かを助けたりとか、うん、ミッションとかさ、うん、私しゃがみすぎて筋肉痛になって次のねこれが一番キモい。こうやってしゃがんで隠れて、ほんまに私お化け屋敷とかもいきなり出てくるとか一番怖いね。だからもうそれが思ってる以上に怖くて、怖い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 ってなってて、でしゃがんでしゃがんでしゃがんでうわーってなって、ですぐ捕まってんけど、うん、しゃがみすぎてそれで筋肉痛なんでやねん。次の日しゃがみすぎて自分もいって、でもいつでも走れる体勢でしゃがんとかなあかんから、うん、座られへんやん。怖いんやっぱり実際。怖い。私鬼ごっことかも苦手やねん昔から。楽しめる鬼ごっこ。楽しめる。怖い。もうえ逃げるのが怖い。追いかける方の方がマシ。マシなんや。いや逃走中はエグいの、マジでエグいと思う。あとね、用意丼の、うん、はちみつさんとのロケ、あれいけるよ、えぐいよ、えぐいやろ関西からしたら、えぐいやろマジで、うん、どうやったん、はちみつさんとロケ行ったり。はちみつさんすごすぎる。もうあの東大阪行ったんですけど、うん、東大阪全員連れって思うぐらい、うん、あ何してんすかみたいな、どこ行くのみたいな。はちみつさん確かに友達じゃないけどみんなに喋ってるような、いつもそれがほんまないな。そうはすごかった。もううわーって思った。すげえな。私まどかさん大好きで、うんうん、東京行く前もさちょこちょこ用意と出させていただいたやんか、うん、それで行かせていただくんですっていうご挨拶を行かせてもらった時に、うん、あんたら絶対大丈夫って言ってくださって、そう私もほんまになんかすごい自信もらえたとか、うん、絶対大丈夫って言ってくださって、優しすぎるよマジで。めっちゃ嬉しかったよ。なんか確かになんかグッとくるよな。めっちゃ見てたしやん、ずっと。そう、すごい勇気をもらったとか。だからこそなんかすごいあの番組雰囲気もめっちゃ大好きやし、いいな、あったかいお茶飲んでな、みんなで。あれほんまにあったかいしな。でそう CM 中に飲んで飲ましてもらって、あれが憧れ。メモ、うん、メモのご用意をって書くやつね。そうそうそう、視聴率もやばいらしいってマジで。そりゃそうだよ。お母さんにバレ力説されたもん。え、わかんの用意だ、あんた分かってるか、うん、あれな、見てまうねん、かけてまうねんチャンネルをって言ってほんまにバイク切れてたもん、なんかしら好きすぎちゃんと主婦の片目線やな。でもそれが昔からそうやな、そうやなメモのご用意をちゃんとみんなほんまみんな書いてるから。そう確かにな。あ、あれ吉原、え、あれ7月早いな、今思った。7月と8月が天下やったんじゃん。そうや、8月に天下でバンってあげて、うん、花火すごいわ。あれちょっと修行じゃないけどな、一緒に手伝ってみたいな。星作りってその種を作ったり玉詰めっていうこう詰めたり、こんな大変なんやとか思ったし、お塩さんっていうね、お塩さんっていう大将がいたんですけど、その方がもうめっちゃ優しくて、で時に厳しくみたいな。そうそう、でその花火師の女性のお二人も、ね、うん、いらっしゃったね。もうなんかすごいな、なんかゲラで優しく包んでくださるみたいな。またな、別のお二人で。そう優しかったな。私は花火師さんから大モテやった。マジで勧誘されたから、スカウトされたもん、うん、あ君ほんまにマジで写真撮ろうっつって、ほんまに、4、5人と私花火師さん一切関わってないけど、その時だけ一緒やった花火師さん写真撮って、姉ちゃんマジでええです素質あんで。そうだからそれ言われたから頑張った私褒められ、こっちですって。ここに多分褒められたら伸びる春ちゃん、ほんまにそうやね私は。マジでぐらいもう皆さん優しかったし、あんな間近でだって花火見られへんよ。見られんかった。感動した。感動したな。8月は来ましたよ。私はね、うん、山里さんのラジオやばくね。よかったな、マジですごかったわ。その誕生日の日に出させていただいたんですよ、ね、8月30日、うん、でケーキとギャルがリプトン好きなんですよねって言って調べてくださってるもんな。呼びに来ました。あ、声ちっちゃ。おやすみなさい。じゃあまだ寝れません。だって半分以上寝れた気づいた。いやけどあれは嬉しいよな。あなたはなんかいろいろ事件は起きてたけど、何なんかその飲みながら喋ってもて
って戻って戻りっこっていうなんか謎のやつとかそう、いや聞こえてないと思ってやばいって言ってしまってんだ。で戻りっこって言って、山里さんがもう面白すぎて私もう笑って終わったの。ほんまにあの1時間ちょい観覧の、あそうそうそう、観覧のギャルと観覧の短髪みたいな、そう、なんで私の特徴短髪一本やねん。ほんまにそうやった。でもマジでずっと笑ってたからおもろすぎた。でコーナーもギャルに寄せたやつやってくださって、強めのようやった。ほんまに楽しすぎた。あだ名のシリーズも面白かったしな。いやおもろすぎた。お便りがやっぱりすごかった。面白すぎたマジで。やっぱ面白い方のリスナーさんってもう面白いね。面白いもんな。そりゃそうよ普通に考えたら。いやちょっと人柄とか背中とか全部にうわ圧倒された時間でしたね。良かったなマジで、うん、私はライブスタンドでかかったかな。ライブスタンド、そのネタあんな大人数の前にネタさせてもらうとかもそうやけど、アメトーク出た、そうアメトークスペシャルみたいな、アメトーク出たことない、ないそう。ケンコバさん、フットさん、見取り図さん、おいでやすさん、蛍原さん、エルフっていうその、いやたまになあんねん、なんか吉本の、うん、あれ何背伸び人生、それはほんまに感謝、うん、吉本のもちろんね、うん、感謝部分やけど、うん、もう届かない。1000人ぐらい多分すごい会社やし、うん、大もちろんいらっしゃったね。1000人滑りエルフ荒川の、いやいや私もすごすぎた。でも蛍原さんとも私初めましてやったから、ライブスタンドで、でアメトークも昔から見てるし、えぐってなったのにめっちゃ覚えてるな。ね、ライブスタンドってさ、ラーフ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 とかさ、うん、吉本のイベントみたいなってさ、うん、入る前からやっぱ知ってるやん。知ってる。なんか楽しそうみたいな、うん、お祭りみたいなイメージだな。そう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 。で今でこそ今も CM で千鳥さん、やすともさん、中川家さん、皆さんが CM やってんのとか、それで自分が最善で荒川のさ、うん、ボード持ってくださる方がいたりとか、あれすごいよなマジで。あれやほんまに皆さんが持ってる以上に助けられてます、うん、ほんまに一斉に滑り本当になったの。そのほんまに最善出してくださる方のおかげで一斉にの前で滑っても心持ち直せるの。いやあいつ3日でここでトーク特にできひんのに、一斉にの皆さんの前で自分の力不足で滑り倒して、あのままやったら3日寝てた、うん、でもあの方のおかげでな、ちょっと持ち直せる。そうそうそう。いやあれすごかった。だから私あれめっちゃ印象深いな、お祭りっていうので。9月行く、うん、9月はね、はい、9月やな TGC って。うん私も TGC 思った。出ましたよ東京ガールズコレクション。人生一回出れたらもうええやろ。もう人生何も求めんでええやろ。もうそれ以上。そうやな。でもずっと書いてたもんな、願望っていう野望みたいなやつとかに。そうそう。いやほんまにだからそれ見てたから、マジで言ってたらというか、その頑張りももちろんやけど叶うんやって思ったの。すごいよな。もう人生もうええやろ。まだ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 。こっからやって。え、じゃあ熱なんか。今ストーブもちょうど熱いねんか。じゃあ消せよ。私ずっと熱い。荒川越しで熱いって相当熱いで。いやでも結構思うぐらい幸せでした。うん、でもその宝石の方でジェリーの方でコンビで出させてもらって。で GU さんのステージで荒川ピンで出てたやん。どうやったの？あの一人でランウェイやん。こっちの見た印象はもうガッチガチのムチムチやったから。ガチガチのムチムチやん。どうやったの？歩いていったら人がむっちゃおんねんか、うん、で音楽とかもバンバン鳴ってるやん、うん、むっちゃ鳥肌立ってすげえと思って、うん、風来てないのにうわってなった。へえ。どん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 顔がピキピキになってって。私はメイク室で自由ステージ始まりますよってスタッフさんに言われて、荒川さん出ますよみたいな。で、あやってもらいつつ見てて、うん、面白すぎて。面白いって言うな。面白かった。 TGC に面白いなんてないねんで。だけ面白すぎた。違う違う、他の人はやっぱかっこいいなとか。その前にだから山田優さんとか、もういろんな数あるモデルさん来て、荒川来て、いつもこれやったら多分何も思わないけど、かっこいいイメージやんか。なんか面白い。その TGC 出たって思い出だけ残させてくれ。あのガチガチの目ビキビキ。いやでもかっこよかったよあれは。そっからね、EXIT さんとか、そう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 、いろいろお話で助けてくださって、視聴者さんと TikTok 撮れたら嬉しかったな。マジで嬉しかった。めっちゃおもろかったな。面白すぎ。優しいし、マジで最高やな。あんな綺麗な衣装も着させてもらって、いやもう十分やわ人生。いい意味でもうほんと感謝。ゆっくり生きていきましょうっていう気持ち。ほんまに急になんでな。戦うとかも大事やけど、うん、もう十分です。もう幸せです。ありがとうございますっていう。お疲れしたみたいな感じになって、こっからでしょ。だから私やったら、だからサトシに入るのとか、声のトーン下がるのはいいけど、サトシはだるいかも。だるい、うん、あっしゃなんかとかもやりたいんだけど、うん
いや幸せですわっていう。いやでもそのいいことしか言ってないから、その思いだけやから全然いいけど。なんかストーブ熱い。切って脱いでくれ。だってちょマジで荒川ごしだつんよ。そう。もう汗かいても今。あががが。もう寒なる。あつけて。春ってなんかたまにキャラクターみたいになるような。何がな。